もしないって。何もしないから休憩するだけだって。行こうよ。で、本当に休憩しかしないパターン。はい、こんにちは、ブルコスです。本日もね、バイオハザードボーム、やっていこうか。うん。多分ね、僕はその口、まあ、そんな手を使ったことはないね。手っちゅうのか、なんちゅうのかよくわかんないけどね。とりあえずね、今回のね、私のね、ミッションに関してはね、もうクラウザーちゃんをね、もう胸キュンドキドキ、さあ、をやっていくね、さあってなんだ、さあ、というところなんですが、なんかね、いざとなったらね、萎縮しちゃう人もいると思うんだよね。でも頭の中もピンクだらけですわ、そういうことをね、声かけてくるような男っちゅうの。ところがね、いざとね、なったらね、そういうのね、慣れてる人じゃないとね、ちょっとやっぱ女の人に嫌われたらどうしようっていうところがあるから、力ずくでやったらね、もういわゆる犯罪になっちゃいますからね。何の話をしてるんだ、私は。だって、じゃあね、クラウザーちゃんをね、胸キュンドキドキパーンにやっていきましょうかね、というところで、まあ、どうなっていくかってところなんですが、とりあえず、多分それだけをやるってなると、対してね、時間が多分10分ないくらいになっちゃうと思いますんで、まあ、これを今ね、どのくらいで やるのかよくわかんないけど、まあ、地道に地道にね、ちょっとずつね、くだらない話を しながらね、引き伸ばしてやっていこうかなというふうには思いますね。はい。さて、もう目の前までやってきましたね。なんか、物々しい感じはね、あるけどね。うん。よし。じゃあ、早速ですが、なんか、ちょっと待って。なんか、一周目もだったし、さっきのね、全パートのさ、U3 だっけの時もほらなんかレオンが宙に浮いてる感じじゃないですか。ふわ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 。ここだけ重くなるんだよね。なんでなんだろうな。その FPS っていうのがあって、そのフリーパーソナルシューティングじゃなくて、FPS ってその画像のその滑らかさみたいなのがあって、で30とか60とか、まあ、今のところ60がまあマックスくらいで綺麗なみたいな感じがあるんだけど、そのなんだろうな。左上の方にこの録画してる時、皆さんの画面では見えてないんだけど、60って。まあ、58、59、60くらいがずっとこうピッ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 になってるんだけど、だけど、なんかね、さっきのその U3 のところとか、今のバンドシーンとかなんか、40とか48とかな、そんな表示になると若干だから、ファッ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 、なんか急に ET みたいな世界でね、なんか浮いちゃって、みたいなんだけど、それなんだよ、まあ、パソコンが別に重いとかじゃないよ。だったら特定のシーンだけでなるかっていうと、そういうわけじゃないもんで、今もね、録画しながら、プシューとかいなって言ってるけど、さてと、で、これは、ちょっと待ってね。そこにいるんで、ほい。おやすみ。終わった。なんかちょっと面白いな、今の。初めてやってみたけどね。ね、影が見えてんだもん。バレバレだよね。多分初見プレイの人とかだったらさ、あそこに何があるのかとか、わかんないのかもしれないけどさ。え？あ、自爆今の。あ、やっちまったな。恥ずかしい。なんとして、ああ、これあれか。相手が飛ばしてくる弓矢とこっちのあれで、厳しいか。ああ、ダメだね。ちょっと待って。いけるか。うら、あー、ちょっと、えすぐそこで着弾しやがった。いや、もうちょっとこう、避けて、クラウザー、顔出せ。あ、ダメだね。やべ。ちょっとこっちになっちまったらもう無理だから、よし。じゃあ、ね、目には目を、歯には歯を、マシンピストルにはシカゴタイプライターを。あれ？どこ行った？そっちかい？ロロロロロロ。降りてきたね。はい、いらっしゃいませ。はい。お疲れ様でした。ここまで撃たれて、もこれさ、なんかさ、10発、20発ぶち込むよりも、なんかナイフ 1発、2発の方がダメージ食らってるっていうことなんだよね。だからそこら辺がなんか、やっぱ弱点耐久力性っていうのがすごい、まあなんか出てきてるっていうところなのかな。よくわかんないんだけどね。まあ何が何に弱いかっていうのはやっぱあるか。それポケモンでもね、あるし、ドラクエでもあるもんね。イオナズンに弱いタイプもいれば、マヒャドとかに弱いタイプもいたりとかね。まあそれから草タイプに弱い岩属性もいたりとか、水タイプに弱い、ね、地面タイプ。あ、なんかさっきから岩地面がボコボコにされてる感じになっちゃってるけど。さてと、じゃあこれで1個ゲットしての、もう半分くらいクリアしたもんようなもんですからね。じゃあ地道にやっていくか。よいしょ。あ、そうそう、なんかね、最近すごいよ。あのね、え、本当にと思う。まあまあ
なんだろうな、なんて言ったらいいんだろうな、あの皆さんターミネーター2ってご覧になったことあります？まあ多分多くの人が見たことあるんじゃないかなと思うんだけど、その世界線に興味がある人、世界線その映画に興味がある人っていう話だけど、なんかねターミネーター2に出てくるサラコラって、その和で出てきたサラコラ、リンダ・ハミルトンさ、めっちゃ首しながら喋ってるけど、リンダ・ハミルトンと比べたら、あのね、その映画に出るためにめちゃめちゃ筋トレをしたわけですわ。まあその実際に筋トレしてるシーンっていうのが、その精神病棟家のところで出てくるんだけど、あれはなんか一応シーンとしては、あの別の、なんだっけ、アシスタント？アシスタントじゃないの、何さんだっけ？おちょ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 、そんな、まあ落ち着けよ、まあ落ち着けよ、ほら、蹴ってあげるから、まあ落ち着けよ。なんだったっけ？アシストマン、アシスタント？アシスタントだったっけ？あ、スタントマンか、スタントマン、そう。まあ、スタント使うほどあれじゃないんだけど、一応その、懸垂、チンニングをやってるシーンは、なんか別の人がやってるっぽいんだけど、でもさ、背中からにじみ出るさ、あのムキムキ感あるじゃん。あれ、実際、あの映画に出るために、なんかめちゃめちゃ鍛えたらしいね。うん、リンダ・ハミルトンさん自身がね。でね、そのリンダ・ハミルトンさんの、砂漠のシーンある、メキシコかなんかの国境のところでさ、あの昔の仲間に会って武器が必要なのって言って、かさらっていくシーンがあるんだけど、あそこの、その帽子かぶってサングラスして、でタンクトップ着てっていうシーンが、あのリンダ・ハミルティンさんあるんだけど、ハミルティンさんがさ、あの着ているような服、まさに再現しましたあなたみたいな感じの人が、なんかジムにいて、女性でね、でその人がね、もうね、黙々とね、なんかね、ベンチプレスやったりとかね、あのシシースクワットをやったりとか、それからあのなんか16キロのダンベルを抱えてでスクワットやったりとか、もうガチやんって、軍隊の人やみたいなね、うん、人がいて、なんかねすげえかっこいいんだよね。うん、大体の女性の人って、まあ大どうだろうな、8、2か7、3くらいで今行ってるジムには男性がいて、女性がまあ2か3かっていうところなんだけど、そこまでガチでやってる人って正直多くなくて、まあその、まあ今、まあ見かけてるくらいだったらその人ともう一人くらいなのかな。あとはね、大概腹筋系のマシーンと、あとはあの、なんだっけ、あの、トレッドミルマシーンっていうの？あの、歩いたり走ったりできるやつ、ランニングマ、いわゆるランニングマシーンと呼ばれてるようなものを、まあ旧車つけて、まあ大体キロ3から4くらいで歩いてるみたいな。キロ3、4キロくらいで歩いてるような人くらいしかいなかったんだけど、うん、まあそんな感じかなっていうところで、うん、そうだからすごい面白いんだよね。そういうさ、なんかさ、もうガチで頑張ってる人たち、だからその健康維持のために頑張ってる人たちの方がもう圧倒的に多いんだけど、もうガチでやってる人たちっていうのを見ると、やっぱり自分もさ、どっちかっていうとガチでやりたいと思ってるタイプの方だから、すごいモチベーションをもらう。で、あの普通に考えて競争するようなもんじゃないんだけど、筋トレって別に、なんだけど、なんかその人たちがね、あんな風にこう頑張って、危ねえっていう姿を見たら、なんか重さも回数も負けてらんないっていう気持ちになってね、うん、すごい楽しいなって、お疲れ様でございました、うん、っていうところで、ね、だから周りにどういう人がいるかなんでね、ほんとはまあゴートレとかやってさ、ね、自分の限界を込むための仲間っていうのをこうね、要求してやったりとかっていうのはいいのかもしれないけど、なかなかそういうわけにもいかないから、まあ、周りの人たちに、ね、勝手に、ね、あのライバル心燃やしてね、うん、いいやつだった、勝手にライバル心燃やしてやったりとかしてるんだけど、ガサツな男は嫌いなのよってでもね、なんかクラウザーのタイプって絶対小さそう、なんか小さいから、あの左腕を大きくすることによって、あの羞恥心を隠してるっていうかね、まあ、まあでも女性からすると大きさよりも硬さらしいからね、うん、でも日本人の、いや日本人ってなんか総じて硬いらしいから、なんか外国人にとっては多分受けのいいものだと思うんだよね。なんか外国人ってでかくて太いけど、でもなんか柔らかいみたいならしいんでね、それ何なんだろう、何の差なんだ、やっぱ食事とかの差になってくるんだね。はい、ということでね、最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。無事ね、この3チャプターもクリアすることができましたんで、次回で、この4、そして最後、この5、クラウド、サードラー撃破というところまでやっていきたいというふうに思います。ということでね、チャンネル登録ボタンと、それからグッドボタン、ぜひ押して応援のほどよろしくお願いいたします。では、お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。